もう一つあります、はい。これは朝日新聞の記事なんですが、うん、あの文部科学省は少子化で教員、うん、まあ、学校の先生の需要が減ることを踏まえて、うん、国立の教育大学とか総合大学の教育学部に対して、うん、1、総合大学と教育大学あるいは教育大学同士で教員の養成機能を統合する、うん、2、同じ県内や近くの国立公立私立大学で連携して教員養成を分担するなどの方向で、うん、まあ、今後大学側と話し合う方針を固めたという記事なんですね、うん、で各地の国立の教育大学や教育学部の、まあ、縮小とか廃止につながる可能性もあるということです、うんうん、で文部科学省の有識者会議が今の組織や規模のままだと機能強化と効率性の両方を追求することは難しいと指摘しておりまして、まあ、小規模になる養成機能を大学の間で連携集約する検討が必要な時期に至っているというふうに言っています。でそれぞれの大学学部に対して各地の学校の先生の需要が減っていくその率に基づいて入学定員を見直して21年度末に結論を出すべきだというふうに提言しているんですね。まあ、少子、子供が少なくなっていくから学校の先生の必要数も減っていく、うん、教育大学、学部、統合や縮小するのは、まあ、当然という考え方もあるかもしれないですね、うん、はい、でちょっと考えてみると犬や猫のペットの数今減ってってるんですね、はい、で豚や牛や鶏の飼育数も減っていっている中で、うん、今治市に、まあ他の大学の定員を超えるぐらいの160人もの新しい獣医学部を作るのが適当なのかどうかっていうことで今揉めてるわけですけども、一つだと問題視されるんで、二つ三つどんどん作りましょうって安倍さんが最近言い出してますけど、同じこのだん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 縮小していく世の中で、一方、二つ三つ作ってればちょっと一方では大学教育学部どんどん縮めていきましょうって言って、一方でどんどん広げていきましょうって、ちょっとこれ矛盾してるかなっていう感じの、まあちっちゃな記事ですけどね。しまいにはだからね、俺たちみたいな老人が俺が入学するぞって言いかねないよね。こんなことになってっちゃったら。これちょっと俺たち忘れてたけど、これ一昔前の、一昔ってそんな昔じゃないよ。はい、前でも、大学が経営が大変だと。ね。で、しかも、こう、定員に満たなくなってると、はいはい。人数も減ってってるっていう話したよね。はい、もうこの番組やってるこの10年の中でしてるんで、はい、してるんで、してるわけだよ。してますもんね。で、今度のこの、加計学園問題で、獣医学部の問題では、うん、この人数全体の、人数が減ってってると、若い人が減ってってるって、大学が経営が大変だって話が、ストーンとこっち側に置き去りにされたよね。本当は。だって、その延長線上に将来はなくちゃおかしいわけじゃん。どう考えたってさ。だそれなのに、ここでって。だから、前この番組でね、な俺言ってるけど、例えば鳥インフルエンザとか BSE だとか、うん、そういうものに対するね、うん、こうもうちょっとこう、うん、日本が率先してね、うん、開発できるような、ね、世界に提供できるようなものを作るんだったら、そのなんかこうちゃんと特殊性を生かしたものを作れば、うん、それもうちょっとねいいわけだって。で今の話の延長線上で言えばだよ、こうもう生徒も足りなくなっていくし、新しいとこ作れば先生も足りなくなってるわけでしょ。そうですね、家計とかも、うん、その就任する先生たちの年齢が 高すぎてちょっと心配だっていう声もあるんですよね。ねえ、2つも3つもどんどん作って、いや、ね、どんどんまだめだと思う。どうすんだろう。